毛矯正ってトップがぺったんこになりすぎたりするとバランスがなんか悪くなるんですよね。いかにも縮毛矯正しましたみたいな感じになってしまうんで、まあちょっと動きをつけていきたい感じなのでブローをしていきます。なおかつ毛先のダメージですよね。スピエラ使った場合の縮毛矯正は水分が少なくなるほど矯正の力が少なくなるんで、傷んでる髪の毛ほどブローをしっかり身にしても伸ばせます。